はい、どうも、マラです。デカマラです。ちなみにマラはないです。ということですね、出ましたね、これ。新規さんどうすか？もうちょっとね、100回に1回ぐらいこの挨拶をやっておかないと、もう自分は元気が出ないんですよね。まあ、その、やる気元気、岩城信子みたいな感じのこともね、まあちょっと言っちゃってですね。まあそんなことを言ってるとですね、今日なんですけども、この武器わかります？ RPD。まあこの前ですね、めちゃめちゃ強化来まして、すげえよ、RPD みたいな感じのことをやったんですけども、今現在ですね、海外でめちゃめちゃ流行ってる LMG って知ってますか？まあここは普通にホルガーって言うかと思いきや、実は RPD もですね、めちゃめちゃ流行ってるみたいなんですよね。まあ許可は取れてないんで、ちょっと名前は出さないんですけども、リジェクトっていうチームの某ある人が、こういう動画を出してたんですよね。RPD 今海外でやばいよ、みたいな感じの動画を出しまして、で、実際ですね、俺本当かよと思って RPD 取ったんですよ。こんな感じのカスタムで。じゃあね、バチバチに強かったんですよね。まあ、っていうのもその壁抜きできやすいファイアリングレンジとか、まあそういう広いマップとかでは、RPD は絶対に相手か味方に一人はいるっていうレベルらしいんですよ。でですね、皆さん、RPD の強いところが3つあるんですよね。1つ目、相談数がデフォルトで100発、そして2つ目全身なんと4発切る。まあここまでは普通と思う方いるじゃないですか。まあだって LMG だしねみたいな感じのことがあるんですけども、この3つ目ですよね、一番やばいのは。まあそのこの前も紹介したんですけども、一応ね、何がやばいかっていうと、 20m まで全身4発切るができるんですよね。でこっからやばいのが、普通の武器って2つとか3つとか4つとか射程限水があるんですよ。だから 40m になると5発切るとかになってしまったり、6発切るとかになってしまうんですけども、こいつの場合はもう 20m 以降ですね、 20m 以降だから、その 50m とか 60m は全てですね、なんと5発キルのまんまなんですよ。これやばくないですか？なんでね、まあ多分 SR を除いたらこの射程減衰が2回しかない武器ということですね。個人的にはかなりこの射程は優秀なんじゃないかなと思ってます。まあ相談数も100発あるし、全身4発キルだしということですね。今回ね、この RPD を使ってランクマッチやっていこうかなと思ってます。早速いきましょうか。レッツゴー。ブチブチにするぞ。指サックなくしたということですね。早速やっていきましょうか。今回指サックがないということで、じゃあどうすんの？素手ですよ。そう、皆さんおでこ触ってみてください。多分ヌルヌルしてると思うんですよね。それ油なんですよ。それを親指につけて指を滑らすっていうね、このプロゲーマーもやってます。あのお風呂上がりとか、マジでね、おでこの油をマジで指につけてるんで、うん、画面汚くなるんでね、やめてあげてください。ワン買ってツー買って、めっちゃ嘘つくやん。ツー買って言ってあげて、今日アルティメット、うん、日本語崩壊してるからやめようぜ。ちょっと待って、今日アクロバティックやんな。アルティメットじゃなくてアクロバティックやったわ。一旦こっち見ていてもって、バチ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 、はい、全身をつける。え、強っ？ UM らしいか。お前絶対上がってくるやろ。君は誰？一旦これ一緒から出していってあげて。入ってくるんじゃないですかこれは。ちょっと待って、 B 防衛していた。 OK でかい。これ上がってこないか。多分ね、センターから来てるこれは。いやー、お前来いよ、来いよマジで。お前早く上がってこいよ。こいつほら、こいつ助けて、助けて、みんな助けて。もうほら、もうなんやねんこいつ、来るな、俺の RPD 拾いやがったこいつ、キモー。何これ、なんか戻られへんねんけど。もうやっと戻った。さてちょっと待って、あいつ、あいつマジ引っ張り出すわ。あいつだけは許せねえ、あいつだけはほんまに許せねえ。俺マジ COD モバイル2年間やってるから、あいつだけはほんまに許せねえ。もう煽ってるよねマジで俺のこと。ちょ、一旦これは、いや、どっから撃たれてんねんそれ。ここいるよな、行っていいっすかこれ。ナイスエビ、でかいよ。リスキル C 行こうぜ。これはコーチかけてないから、多分1回から来るんですよね。はい、しっかり SMG に向かっていく。どけどけどけ、ここは俺の舞台や。で、これは多分 ADS しながら見ていって、一人勝って、いや、一人しか勝れねえか、これは。うん。で、そしてこれは、ちょっと待って、来てるから、こっちから来るよね、これ。来るんじゃないですか、これは。ちょっと待って、海外のスクリームだったらね、大体この武器がいるということですね。ホルガーもね、結構、まあ、人気なんだけど、まあ、いるって。おい、こいつ何してんねん、こいつ。やれ、やった、やった、やってくれた、大丈夫。怖いって。何が、これがレジェンド隊か、すげえわ。やっぱ高いな、レベルが。レジェンド隊は腰かけてないか。で、これやばない、これ全身4発切る。なんでだから上にな、勝つんかーい、勝つんかーい。ちょ待って、ちょ待てよ、ちょ待て、これどこにおんねんこれ。なんかビビってない、君は誰？来るな、乗り込んで来るな。ちょ待って、今日ブンブンブン蜂が飛ぶやっていいですか。行きますよこれ。はい、あ、ブンブンブン蜂が飛んじゃうということですね。これ待って、なんかめっちゃフォーク、なんかこんなラグかったっけ、フォークって。なんかめっちゃガクガクしてるけど、これ荒野行動コールオブビューティー行動みたいなってこれ大丈夫かな、これバチバチバチ、なんかあのオッケー、1人やって2人やって、はい、もう多分プレデターでね、もう2キルしちゃうのもんなんで、あ、敵はどこ。ちょ、まあ、一旦もか、え、でかでかでかで、え、強っ、え、強っ、ちょっと、強っ、え、もう4キルしちゃったって。ちょ待って、これ穴に入れたやつですかこれ。22していい、これ22しちゃう、これ。でも B 取っちゃってるから、ちょ待って、俺が旗乗らなければね、味方が乗ってくるという、こういう、なんて優しい
こういう COD をやりたかった俺は。みんなありがとう。ちょっと待って、もうホール、お、いいのか。なんかさ、今の環境楽しくない？なんかアスバルが俺的にはその少ないような気がするんですけども、フェネックだったりこの MX9 だったり、まあ俺的にはこれ RP で、ほらだって18球死ぬよ。弱くないわけがないよね。ちょっと待って、信じるか信じないかのあなた次第。一旦これ買っていってんの、 UAV 受賞から出していってんの。そうして、ちょっと待って、電気屋も来てない、大丈夫君？いや、もうなんか電気屋入れるとんなこれ、うん、ちょっと待って、はい、ほら、わかる？この強さ。AR にはできないんですよ、こういうことがね。で、舐めとる、舐めとる、舐めとる。もう舐めとろ、これ。ワンチャンこいつら前するやろ。え？バイバーイ。まあ、COD なんかね、青ってなんぼですから、このゲーム。死体撃ちされてからが COD っていうのは正直ある。うん、まあ、そういうゲーム、昔から。うん、一旦これ UAV 出していくわ。ちょっと待って。なんか、お前ら、なんやねん、もうこいつは。まあ、俺がね。行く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 。もうおもんな、ほんま。そっちから来んなよ、お前。ほんま心が通じてねえよ、適当。ちょ、待って、もうなんかね、もうなんか屋上にいるし、もう、あ、ブンブンブン、蜂が飛ぶ、なんとらなんとか、な歌詞忘れた。ちょ、待って、なんかラグくね、これ。さっきも言ったけど、なんかね、マジカクカクするんですよ、カクカク。ほら、もうキル取られた。ちょ、待って、いや、いける。今俺、まあブンブンしてる、これ。ブンブンタイム入ってるからね。これワン買って、はい、もうテイクブンブンしてる。え、なんか時間こんな短かったっけ。待て、こいつ明るい、こいつだけは買っていく。そしてこれは前を知ってないよね。ほら、これ俺のブンブンタイムじゃね。これブンブンすることによってですね、 B を味方が取ってくるっていう。うわー、来た。ほら、キャラコンも使えるんですよ、これ、この武器は。で、はい、足4つ切る。あれ、なんか行ったってたくね。まあでもね、さすがにちょっと近距離ね、SMG にはきついっていうところあるんですけども、普通に海外だったらもう全然使われてるみたいですね、この RPG。なんか、まあそのね、LMG っていう存在自体がまあ強いっていうのはわかるんですけど、OK？ なんか痛くね、今。はい、このキャラコンどうすか、これ。今の見た、もう、目にも止まらぬ速さ、俺は。一旦これは、ちょっと待って。おい、いや、ナイス、ハンターキャラ殿。で、これは、ちょっと待って、そっちからめっちゃきついから、ちょっと待って、ここで LMG ですよ。バチバチ、バチバチ、OK？一旦これ UAV と。お前らマジ A に行くのはよくないぞ、マジ。脇変わるから、マジ、ほんまに。センターいるって。いや、センターも、センターも横も任したかった。ちょ、待って、言うてこれ B 防止しようぞ、お前ら。いや、でも言うてねえ、もうあと1点取っても。ほら、いけ、ほら、いけ。いけ、ほら、俺たちの。いいっすね。もうそれグループ落ちて、ちょ、待って。いるよね、これ B 周り。B 周りにいると思うんで。買っていっちゃって。買って、カーレル。FMJ もつけてるから壁抜きもできるでござるわ。ジャンプでこの LMG ですよ。どうすかこれ、見ました、これ。もういけるよね。ちょ、遅いんですけども、まあ言うてね、1レースに1回このリリースするぐらいですから。はい、もうチーターのね。しかももう1回ホーク溜まっていく。これもう1回これブライアンホークしていいですか。まだ勝っちゃう、これ。で、これはナイス、これ。え、強いんだ、これ。40キルしてんねんけど。 SMG 環境でこれはなかなか強くないですか、これ。ちょ、待って、40キルの5デッセイもこれ全然核もありえたやんな。ブチブチにするぞ。ということで、今回は RPD だったんですけども、どうだったでしょうか。海外でもね、すごく流行ってるということですね。まあその世界大会でも、まあ、結構使われるんじゃないでしょうか。ということでですね、今回これで終わっていこうかと思ってます。うまかった、面白かった、参考になったっていうのは、チャンネル登録と高評価よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。